はい、どうもこんにちは、松川直人です。ですね、今日はですね、なんと、僕の師匠である広坂雅美さんが、本を出すということで、ぜひ、皆さんにも読んでほしいということで、こういうふうにね、YouTube の方で1週間ぐらい前ですかね、に雅美さんの Facebook でなんかそういう取り上げられたっていうか、その 本を出しますみたいなのがあったので、雅美さんにね連絡を取って、ぜひねこう宣伝させてほしいっていうふうに言ったんですけども、そしたらね、やっぱり師匠ですね、優しいですね。実際ね、その本って僕がね、思ったのは、なんで本を出したのかなっていうふうに思ったんですよ。そこでね、雅美さんに聞いたところ、内容がねすごくためになるから絶対に読んでほしいっていうことが一番らしいですね。めったにね、雅美さんと喋る機会って皆さんないと思うんですけど、大体ね、26日に1巻、2巻、3巻、出すみたいなんですよ、まとめて。で、その3巻だけなのかっていう部分に関しては、10巻くらいまで出したいみたいで、そういう風に考えてるみたいです。そうですね、それはね、全部日本語なんですよ、実際。なので、なんかやっぱりね、この雅美さんの師匠の今までのその、なんていうんですか、成り立ちじゃないですけど、いろんなことがあったっていうのを、世界の人に知ってほしいっていうことがあって、世界の人にも知ってほしいっていう気持ちがあるみたいで、ある程度ね、なんていうんですか、日本語で出したやつが、売れ出して、お金に余裕があったら、英語バージョンも作っていきたいみたいなんですけども、海外の皆さんにも、読んでほしいということで、これすごいいいところですね。これね、最後にね、雅美さんから送られてきた一言が、この本の出版は私からのラジコン業界に対しての恩返しでもありますっていう、そういう気持ちでね、多分そのラジコン業界を盛り上げたいとか、あとは自分がしてきたことを皆さんに知ってほしいっていう部分に関して、本を書いたのかなっていうふうに思いますね。で、何ページか僕もまだ本は出てないんですけど、まだ本とかそのまだインターネットで出てないんですけども、その内容もね、若干ちょっと、送っていただいて、僕も読んだんですけど、やっぱあれですね、ためになると思います、これぜひともね、皆さんに読んでほしい、この本ってじゃあどこで買えるのって思うと思うんですけど、これ全部ね、インターネットなんですよ。じゃあ本屋とか本出すんですかっていうことじゃなくて、インターネットの、要は、電子書籍みたいな、世界一斉配信なんですけど、日本語で世界一斉配信なんで、海外にいる日本人の方はこれを読んでも全然読めると思うんですけど、日本語なので。ただ海外にいる人はやっぱ読めないんで、英文ですね、英訳がついたやつを、待つしかないっていう形ですね。Amazon の電子書籍なんで、僕の概要欄の方にも飛べるようにしておきますけど、ネットでだいたい1巻が360円なんで、3巻買うとだいたい1000円ちょい、1180円なんで、そうですね、3巻同時に買っていただきたいなっていう、雅美さんの力にもなりたいですし、皆さんもやっぱりこのラジコン業界が日本人をね、日本人が最強なんだっていうのは、やっぱ雅美さんがいたからっていうのもあると思います。僕もね、ここまで来れたのもやっぱ雅美さんの教えだったり、そういった部分ですごいお世話になってるんで、少しでも力になりたいと思って、こういうふうに今動画を撮ってます。ぜひ皆さん、買ってください。よろしくお願いします。あとそれと、今3月なんですけども、4月の頭に日本に帰ります、4月の頭ぐらいに日本に帰って、
で、今回の新型コロナウイルスの影響でシンガポール滞在できないということで、帰ってる最中も師匠のね広瀬まさみさんと会うと思うので、 YouTube の、動画を、撮っていけたらいいなと思います。はい、なのでね、皆さんもしまさみさんに聞きたいこととか、もうこういう話をしてほしいっていうふうにリクエストがあればコメント欄に書いてください。はい、でそれをその動画を撮りたいと思うので、よろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。